はいどうも、三木屋です。新企画、新シリーズということで、100本の動画でドラムが叩けるようになるシリーズっていうことを、ものを始めようと思います。まあそんなにね、まあ簡単にもちろん覚えられるわけではないんですけど、ただこの100本の動画を通して多分各20本ずつぐらいに動画を分けて、その20本ごとにこうレベルをどんどん上げていって、その20本以内で、マイレベルがこう各レベルが、完結するような感じで、やっていこうと思います。もうすでにね、最初の20本ぐらいはもう、企画を考えてるんですけど、企画というか、まあ、テーマというか考えてるんですけど、で、まあ、どんなものを取り組んでいくかというと、まずドラムについて知るっていうのが、基礎知識的なところがまず一つで、エクササイズ、テクニックっていうところですね。この身体能力、まあ、物理的にドラムを叩くっていうところで、一つで、音楽、について、知っていく、曲について知っていく、どういうふうに音楽を聴いたりとか、僕はしてますよっていうのを、一緒にやっていく、演奏実践パート、この3つをね軸にして、やっていこうかなと思います。はい、早速今日のテーマ、スティック選びなんですけど、まあ、スティック選びはもう本当に初心者というか、これ初心者向けの、これからやる人向けの動画ってことで、作っていくんですけど、まあ、最初はとりあえず楽器屋さんに行ってみて、楽器屋さんに行ったら多分たくさんスティックが並んでるところがあると思うんですけど、まあ、自分でなんとなくいいなみたいな、思うもので、最初は選んだらいいと思います。自分の手に馴染むようなもの、でいいと思います。最初はなんか見た目が可愛いとか何でもいいと思うんですけど、でね、その1本目のスティックを使って、で徐々にまた新しいスティックを試していって、どういうものが自分に合っているのか、どういう、なんだろうな、音楽とかどういうサウンドに合ったスティックがいいのかっていうのは後から学んでいけばいいかなっていうふうに、思います。なので、まあ、スティック選びはそんなに、こだわらなくていいと思うんですけど、最初はね、でも一応僕のスティックを紹介します。これ見えるかな、ビッグファースビッグファースの 85A っていうスティックと、ビッグファースの HD4 っていうスティックを僕は最近、よく使ってます。こっちのこの HD4 は、まあ、ちょっと短めのスティックで、こっちはまあレギュラーの長さというか、まあ、僕の手にはちょっと、まあ、長めのスティックで、なんでその辺をちょっと参考に、してみてください。はい、まあ、スティックもね、いくらぐらいで売ってるのか分かんないですけど、日本では、まあ、1000円前後だと思うので、最初はね2個ぐらい選んでみてもいいかもしれないです。はい、